したようですね。輝度の異常についてはあなたは先遣隊に接触。おい、こっちだ。なんだ、みんな。俺たちの任務は新たな情報で。なんで視察団に。こ大至急、もしお姫様を見かけたら確実に。状況の再確認です。現在タルパ労働区にて全部隊を6隊に分け調査ミッションを展開中。あなた大丈夫ですか？しっかり。今食料と水をお持ちします。時間です、エメライン様。労働区の視察はここまでとしてください。支援物資が行き届いていないのです。ここの皆さんを助けなければいけません。その必要はありません。彼らは失われた世代なのですから。失われた世代？定職にもつかず結婚もせず子供も持たず消費もしない。自らの意志で社会との関わりを断ち命を人生を投げた者たちです。助ける必要などないのです。随分な言いようだな。誰だ？そうだな、ファントムとでも名乗ろうか。ファントムだと？お偉いさんも学者さんだから見て見ぬふりをす。ちょっと兄貴、牢屋にぶち込まれちゃう。お姫さん、民衆のあんたと貴様。あなたのお怒りはもっとこの国は。けれど陛下はで、お前は何でも光のなら、エメライン様。その光、パシ、この女に光が落ちる。エメライン様、こちらへ。ローランド、エメライン様。エメライン様だ。ああ、なんで、どうして光に飲まれていくのだ、エメライン様。死にたくなけりゃ言うことを聞け。そいつをつけてな。あなたは機動兵団のレオカディオだ。光にさらされた者だけが光を撃てる。お前たちはもう覚醒者だ。俺に続け。エメライン様、エメライン様がどういうこと、どうなっている。光に取り込まれた、あの女は今もう人間じゃない。まさか戦えと。放っておけば甚大な被害が出る。覚悟を決めろ。よし、
つはのんびりできないね。これで終わりだ。ダーリア、この光は私の後ろに守り抜く。私はどうしたら、どうしたらあなたを。2週間経過した今も議会は何も動かない。ここで再生を待つ若者たちを見捨てる気か。誰を生かすのか。神の選択をこの私にしろというのか。一人でも覚醒すれば状況は変わる。少しでいい、誰か動いてくれ。そうだ、思い描くんだ。君の姿、君の命。オッケー。希望する部隊は決まりましたね。これで手続きは研修先に合流後。はじめまして、ガンナー隊。あなたも。やだ、研修人。それまで、あなたがどうしてここに。ヤスミンお姉様はどこ。行きます。とどうです。
にも頑張りましょう。お疲れ様。約束だ。もしもし。その声は研修上がったのね。そのことを伺ったガンナー隊隊長ヤスミンよ。責任を感じ、いずれ会うことになりそう。生きてなさい。できるだけ楽しく欲望に。どうだった？へえ、うちの隊には歴史。失礼しました。無事に研修を終え、メタルテクニカ機動兵団では次に装備をする。はじめまして。私は帝国最高。君のことを。では今武器を得るにジェムは通。今回は私では実際にやってみようか。いいだろう。私の研究成果を見せてやるぞ。受け取りたまえ。いい結果が出たようだな。では次は実際に身につけるぞ。君に最適な装備を教えよう。うん、完璧だ。まあもう少し。セイディの。それでは幸運を祈る。お疲れ様です。早速ですが、任務に当たってもらいます。テステス、聞こえますか？テステス、通信状態を確認中。通信、問題ありませんね。では早速、あなたへの任務。ちょっとちょっと、どいてー！どうしました？あちゃーん。バーシー、ま、ごめんせいっていうか、あなたは大丈夫でした？どっか怪我してないっすか？怪我がなくて何よりです。調査任務すい。そこにいるパってことは私はパバーシーバーシーさんは。しかしそれに軌道になれ。それでは話し合い。何か軌道は今でもウォーリア隊の担当地区は。現地に到着しました。今回の任務は支援物資を届け。再確認しましょう。落ち着いて。よし。うんうん。あれ、このでっ。ってことは私はひ、後輩くん。下がってる。やった
けませんよ。とドレス、たっ、OK、頑張りますね。あとはフライ、次も頑張りましょう。気をつけて。おっしゃ、やるか。やれやれです。気をつけて。とっ、でやーっ、たっ、オーケー、頑張りますね。あとは任せろ。どうしたはっ、はっ、くらいなさい。くらい、おう新人、あとはそいつ落とす。レオカディオ隊長、あとは頼んだぞ。何帰ろうとしてるんです。よし、面倒だが。行きます。はっ、どうです。でいい、はっ、下がって、下がって、くらい、うまくいきま